食費が自然と下がる冷蔵庫の使い方5選。ダブルタップで結果を確認。節約しようと思っても気づけば食材を無駄にしていませんか？その原因、実は冷蔵庫の使い方にあるかもしれません。食材の見える化、保存ルール、冷凍のタイミングなどちょっとした工夫で買いすぎ、使い忘れを防ぎ、無駄な出費が激減します。今回は冷蔵庫をうまく使うだけで食費が下がるテクニックをランキング形式で紹介。手間ゼロで月数千円単位の節約につながるかもしれません。チャンネル登録で最新情報をチェック。